Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur, balik meleh neng channel Mas Likin official channel wong rantau Japanese. Markus, sapa-sapa. Oke lur, tadi dino iki tanggal 3 hari Jumat. Kita ada Ryoko atau Ryoko di Tokyo jam 4 tadi. Ini sekarang sudah ada di tempat ini, tempat apa? Ikan tunanya seperti ini tempat-tempatnya lur. Sangat asik sih buat wisatawan gitu lur ya. Tempatnya lumayan indah sih buat rekreasi. Ada sambasinya di sana. Oke lur, kerjanya di kapal ini, lihat-lihat kapal guys, jadinya enak. Nang omah yo mburi tan di sambasi. Ngene wae cedok sambasi. Aja ngelis-ngelis wae. Oke lur, makasih lur telur. Iki mesine lur lho. Ngaponeh iki lho. Matur suwun. Nang to omoi gachi. Kore me no sakkaku. Oshiro no mono ga okkii node, temae no mono ga chichaku kanjiru desu. 潜水艦ですけどね、陸に上げたらジャンボジェット機とほぼ同じ長さありますからね、結構大きいんですよ。皆さん持ってるこのシーフレンド7ですが結構大きいんです。車で言うならば観光バス6台分の大きさありますからね、横に2台縦に3台つなげれば同じぐらい。なので軍港巡りの間、このシーフレンド7を物差しとして使ってください。そうすると幾分かやっぱり艦船大きいなっていうのが分かっていただけるかと思いますので。そしてまだまだ右手にはアメリカ海軍横須賀基地がご覧いただけますが、この基地なんとですね、兵隊さんとそのご家族を含めると3万人が生活してるんですね。なのでないものといえばお墓ぐらい、あと現場あります。学校、病院、映画館、劇場、ゴルフの練習場も揃っております。そして右手の基地にはマクドナルドが入ってましてね、そのマックが日本での1号店と聞いております。え、銀座じゃないの？インダスカリー、日本の話で、バギア、アメリカですから。なので銀座よりも前に横須賀にはマクドナルドが上陸していた。そしてそのマクドナルドはアメリカ直営店になりますので、日本にないメニューあるんです。逆に日本のメニューが売ってなかったりします。右手の基地、年に数回開放日がありますので、ぜひその際足を運んでいただき、マック覗いてみてください。あ、こんなメニューあるんだっていうのが分かっていただけるかと思いますので。では目線を左手に移してください。左手から海上自衛隊の船がいっぱい見えてまいりましたね。例えば一番手前に止まっているのが179番マヤという船、海上自衛隊の飯島艦になります。Wow, ikan paus, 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 ik朝日のような旗、あれが満艦色に変わるんです。本来の満艦色を上げてしまうと、もし有事が急に起こった際、日本で大きな災害が起きた際、旗しまう時間もったいないですよね。緊急出航できるようにと、マヤだけはあのちょっとですね、省略した満艦色という形になってるんです。もし日本で何かあったら、まず最初に出航するのが今日は179番マヤということになるんですね、はい。そしてまだ左手の船たちは帰りにご紹介させてもらいます。というのも右手アメリカ海軍の艦船がようやく見えてきたからですね。あ、ちなみにアメリカなんで満艦食じゃないかって、今日別にアメリカにとっては祝日でも何でもありませんからね、普通の日ですからね、はい。では
右手、岸壁のすぐ裏にいる艦船なんですが、これはアメリカ海軍のイージス艦になります。では今日アメリカのイージス艦使いまして、普通の艦船とイージス艦の見極め方ご案内したいと思います。意外と簡単です。まず右手、岸壁すぐ裏のですね、83番の中で一番背の高い鉄塔を探してください。マストと呼ばれる場所、そのマストの付け根のちょっと下、船体よりも若干茶色みを帯びた亀の甲羅のような薄っぺらい木がついてませんか。八角形の鉄塔の付け根の真下、または左下あたりに計2枚ついてますよね。あれがイージス艦の目です。レーダーになるんです。なのでこれからあの板つけた船をイージス艦と思ってください。そうすれば普通の艦船とイージス艦の簡単な見極めになります。次に性能です。すごいですよ。もしイージス艦にミサイル100本飛んできたとします。すぐさまイージス艦飛んできたミサイル全部に的を合わせまして、そして危ないものから順々に撃ち落としてくれるんです。これだけの性能を持ってますので、もうほとんどのミサイル攻撃防いでくれる、そういったことからギリシャ神話に出てきます万能の盾、イージスという名前が付けられたんですね。そんなイージス艦がですね、本来83番の陰から何隻も出てくるんですが、今パッと見あと1隻ぐらいしか止まってませんね。今日だいぶ少ないです、アメリカのイージス艦。本来であればあと10隻ぐらいずらーっと止まってるんですけどね。なんでこんな少ないかというと、戦闘機たちを飛ばすための原子力空母ロナルド・レーガン、この船が出航してるからなんです。ロナルド・レーガンというのは戦闘機を飛ばすことに特化して作られてますので、自分自身守る装備ほとんど積んでないんですね。なのでロナルド・レーガン出航しますと、守るために多くのイージス艦も引き連れて出航してしまいますので、今日のようにだいぶ寂しくなってしまうんです。逆にロナルド・レーガン帰ってくるともう止まる場所がないぐらいぎっちりとイージス艦も止まりますからね。そのロナルド・レーガンなんですが、帰ってきたらどこに止まるのか、それは決まってます。右手前方です。赤白クレーンが2本立っている岸壁ありますが、あの岸壁に必ず止まります。他の岸壁には絶対止まりません。というか止めれないんです。大きすぎて。どれくらいですか。長さが333メートル、東京タワー横にしたのと同じですね。そして横幅ともに75メートルあります。ビルの20階には相当します。では、まず、diam-diam saja。なので、乗せてる人数、すごいです。比較になるか分かりませんが、さっきご紹介したイージス艦。あのイージス艦で大体300人です。イージス艦1隻300。一方、ロナルド・レーガン、1隻で約6000人です。もう、この船いるいないで、横須賀の街並み、ガラッと変わります。もちろん、今の横須賀、すっごい寂しいです。なので言い方悪いんですが、皆さん一番横須賀つまらない日を見たということになるんですね。それぐらい街並みが変わってきますので、じゃあそのロナルド・レーガン一体いつ帰ってくるの。例年通りであれば12月の頭ぐらいに帰ってきてることが多いです。そしたらですね、翌年のゴールデンウィークの中頃まではずっと止まってるかなっていう感覚が多いんですが、今世界情勢がだいぶ不安定ですからね、そのリズムがガラッと変わってしまうかもしれませんけども。ああ、そっか。ではお時間となりましたので、この船湾の外出まして、隣の長浦港へと向かっていきたいと思います。ちなみにもしかしたらですね、次入港してくる空母がロナルド・レーガンじゃなくジョージ・ワシントンという空母かもしれないんです。というのもロナルド・レーガンはもう来年交代が決まってるんですね。ジョージ・ワシントンという同じタイプの空母に交代するということが決まってますので、もしかしたら任務訓練終わったらそのままアメリカ本国にロナルド・レーガン帰ってしまうかもしれないということです。もしジョージ・ワシントンが横須賀に入港するようでしたらば、多分飛行艦に一文字書きながら入港してくると思います。交代して初めて入港するときは大体ですね、ほぼ 100% 一文字書きながら入ってくるんです。よく書いてくるのがひらがなで初めましてと書きながら入港することが多いですね。ただジョージ・ワシントンは多分初めましては選ばないと思います。というのも今回で2回目の配備になりますので、初めましては選ばないと思いますね。多分ですね、予測なんですが久しぶりあたりが選ばれるかと思います。